人間と違って体調不良を言葉でき、ない犬や猫、それゆえ、もし尿の色がいつもと異なっていたら、飼い主は大いに慌てることだろう。恋愛マスターとして人気を集めるた、レント、クジラ、44の妻で、ブロガーの佐々木海さん、30のブロブ記事が注目を集めている。現在夫のクジラと愛犬ののりたまと暮らしている海さん。この日の前夜、久しぶりに友人と飲みに、多関係でクジラに留守番してもらっていたと言う。そして翌朝、ケージの中のと入れでのりたまにおしっこさせていたところ、その色が普段と異なっていることに気づく。何か病気、どうしよう、病院連れて行かなきゃと焦った。解散だったが、ひとまずトイレシートを変えようと持ち上げたところ、シートが一切尿を吸い取っていないことが判明。血液か、タラタラタラとカーペットに大量に溢れ落ちたという関連記事。お散歩に反応する愛犬に他の単語を話していると、夫の反応に爆笑。この光景を見て、解散はトイレシートが表裏逆に敷いてあったこと、それが原因で尿がいつもと違う色に見えたことに気づく。そしてよくその原因を作ったクジラに対し、トイレシート裏表逆だったんだけど、今朝シートが一滴ものりたまのおしっこを吸い取ってなくて、色がおかしく見えたからすごく心配になったんだよ。カーペットにも大量におしっこあふれるシチーンと、とりあえずのりたまに謝ってとコメント。クジラも反省し、のりたまに頭を下げることになったという。のりたまに何もなくて何よりな今回の出来事。コメント欄では、本当に解散は面白いですねとユーモラスな筆で地で日常を綴る解散への褒め言派のほか、私も逆をやらかしたことがあります。わらわかるわかるとクジラの失敗に思わず共感してしまう。ゆうザーも確認できた。合わせて読みたい。深夜0時に突然のインターホンをトラス中に鳴らし、他人物の正体は分調べへん。終部宝田光太。